あ、はい。じゃあ発表を始めさせていただきます。ガチでザ・マリニアルな嫉妬ことということで、その前の2人が絶対重いことを話すと思っていたので、まあ、軽いことを話そうと思ってやります。よろしくお願いします。はい。ありがとうございます。はい。まあ、僕的にさっきの、ナビゲーションの話がすごい、参考になったので、そっちの方を今すぐに勉強したいんですけど、はい。今僕の、LT 聞いてください。はい。先に自己紹介させてください。YO と、要太田川で、イニシャルにすると僕、名前が同じなんで、なんか、まあ、オイスさんどことかで登録すると、YO って言われるんですけど、なんか名前を言われてるのかわかんないです。はい。で、Twitter は太田川、ザマリオフレンズっていうのでやってます。アイコンは今あの感じですね。はい。で、ISSH という ID です。去年の11月に、フェンリルに入社して、今月で半年ぐらいですかね。はい。で、ちょっと、ロゴジェネレーター使って、ちょっと、ザ・マイ・フレンズを作っていたんで、はい。そんぐらいです、ネタは。はい。で、はい、本題に入ります。まあ、ザマリンを少しの間やってみて、今回の話をちょっとしたいと思ってます。ザマリンは僕は、前に前職で酒飲みってアプリをやっていて、まあ、大体2年半ぐらいですね。で、その後に、まあ、フェンリルに入社して半年ぐらいやってるんで、その時に思ったこととかをちょっと共有していきたいなと思っています。はい。まあ、こんな感じですね。まあ、約半年、3年ぐらいザマリンやってますと。で、きっとこれからもザマリンをやっていて、やっていきます。で、フェンリルに入ってからは、半年でザマリン案件を5件やっています。で、開発はうち3件なんですけど、なんかもう1ヶ月に1件違う案件が来るって形です。はい。今、フェンリルではザマリン税がほとんど少ないので、まあ、ぜひ来ていただきたいってのもあるんですけど、まあ、その話は後で懇親会にしましょう。はい。はい。で、じゃあガチってどういうことなのって話です。ガチというのは僕は、趣味ではなく、まあ、自己満足の UI でもなく、まあ、作って完結っていうわけではないです。これは、まあ、ざまにちょっと触ってみようかなと思うと、まあ、これぐらいやっとけばいいなと思うんですけど、まあ、僕は、まあ、仕事3年でやってるので、まあ、ガチでやってます。で、ガチでやってるってことは、まあ、仕事で、まあ、デザインにはこだわりがあって、で、さらに保守とか引き継ぎを考えて実装しなきゃいけないなと思っています。これが、まあ、非常に難しいです。はい。で、ガチでザマリやるときに考えてくるのは、まあ、ここら辺の話ですね。はい。まあ、ストップザマリと言いまして、まあ、本来なら個別でやった方が絶対に楽です。まあ、そういう人でやりましょうと。で、今だったらコトリンができるので、もういいですね。しかも、この WWDC で、絶対なんか iOS からコトリンに関する、なんか、発表があるのかなとか、ちょっと思ったりするんで、まあ、ザマリ手出さない方が本当はいいと思ってます。はい。で、まあ、ストアに出すって考えると、やっぱりなおさら、ネイティブ開発を一度考えた方がいいと思います。これに関しては、もう品質の良さを上げることが絶対必要になってます。レビューの星を上げたりとか、あとは、まあ、バグ報告が多いんだよねとかになってくると、こういうノウハウっていうのは、絶対に個別の実装でこうした方がいいよとか、このライブラリ使った方がいいよっていうのがすごい多いです。なので、まあ、Swift とか、まあ、Java とか考えた方がいいですのですね。で、あと、引き継ぎを考えたら、こっちも人材も豊富です。僕みたいに5ヶ月で、6ヶ月ちょっとぐらいで5件やるとか、まあ、そんなこと絶対ないはずです。はい。で、まあ、あと、保守って考えたときに、これトレードオフって言葉で、僕はクロスプラットフォームっていうのがあると思ってます。まあ、結局ザマリンが終わったら保守なんかできないんです。はい、でも、セクトでやったり、コトリンでやったら、まあ、絶対に、まあ、iOS が終わらない限りは大丈夫ですし、Android が終わらない限りは続くと。なんで、まあ、こういうことがあるんで、ちょっとここら辺に器具がある人は、まあ、ザマリンやめた方がいいよと思っています。まあ、それでも、ザマリンをやると。そういう君へ、ちょっとまあ、メリットとかを考えていきたいなと。はい。で、やっぱり C シャープが使えるっていうのが結構メリットですね。まあ、皆さん、ここにいる人たちは絶対 C シャープが好きとか、いうふうに考えているので、いいと思います。で、あと、ID が一つということで、まあ、X コードはまあ、必要なんですが、まあ、使わなくて済むと。で、Android Studio も使わなくていいし、まあ、ザマリン Studio 1個で済む。もしくは Visual Studio 1個で済むというふうのが、やっぱメリットだと思っています。はい。で、あとは、ザマリン、他のクロスプラットフォームと違っていいのは、まあ、ネイティブの知識は結構必要なので、もしザマリン捨てようって言った時には、まあ、ネイティブだけの知識があるので、まあ、無駄にはなりにくいのかなと。iOS Kit の話とか、まあ、Android Widget とか、そういうのは絶対に触らなきゃいけないので、その辺の知識は、今後、
役に立つというか、ざまりが捨てられても役に立つので、無駄にはなりにくいと思っています。まあ、ちょっと最近の開発環境をキャッチアップしていきましょうと。結構複雑になってきました。はい。で、まあ、今言った通り ID っていう、今、バージョン6からバージョン7に関してで、今いろいろと変わってきました。で、そういうことでちょっとまとめて、ちょっと僕のおすすめとかを紹介します。はい。まあ、こんな感じでグラフを用意しました。はい。左が今ある ID ということで、まあ、ザマリンスタジオがあって、ビジュアルスタジオがあって、で、ライダーっていうのが出ました。はい。で、まあ、こんな感じで、まあ、ライダーがいいよってことなんですけど、はい。リラックスでも使えるんで、ライダーやっぱいいですよね。まあ、インテルセンス聞くっていうのはいいと思ってはいるんですが、迷っているんであれば、MacOS だったら、まあ、ザマリンスタジオ、Windows だったらビジュアルスタジオがいいと思っています。はい。まあ、でも、これでコーディングちょっとしにくいとか、インテルセンス全然効かないよねってなってくるなら、ライダーがすごいおすすめなので、まあ、ぜひライダーをってことです。で、右側の2個の Android と iOS っていうのは、Android 開発者の人は Android スタジオを使ってると思っています。で、そこからライダーっていうのはすごい導入がしやすいです。なぜかって言ったら、まあ、開発会社が一緒っていうのが一番なんですが、ほとんど UI が一緒なので、ライダーはすごい便利ですっていうのを、Android 開発者からザマリンに移行した同僚から聞きました。はい、ザマリンたちも全く分からないって言ってましたね。はい。で、ちょっと最近出たのが、モノ 5.0 なんですが、ちょっと現状結構不安定で、まあ、ちょっと、まあ、どうしようかなっていう話になってくるんですが、まあ、使用するライブラリー、まあ、この前、のツイッターだと、プリズム使ってると、なんか、SDK 的には不備があったとか、なんかそういうのが出てくるんで、まあ、全員に当てはまるわけではないんですが、まあ、こういう回避方法がありますよっていうので教えてきました。一番下に今画像でちょっと小さくなってるんですけど、これザマリンスタジオから環境設定を開くと、こういうドットネットランタイムを選べるページがあるんで、まあ、ここで選択してあげると、過去のバージョンを選択すると動いたりします。で、過去のバージョン持ってないっていう人は、まあ、ものの公式サイト行けば一応ダウンロードができるので、そこでダウンロードしていきましょうと。ちょっと分かりにくいんですけど、ここにアーカイブっていうのがあるんで、ここをクリックすると、インストールの、パッケージとか、インストールが落とせます。で、これあんまり知らなかった人が結構ツイッター上で書いたんですけど、まあ、SDK のダウンロード、ザマリノット Android とかザマリノット iOS は、まあ、ダウンロードの、ダッシュボードがあるんですよ。ザマリの公式ページに。で、そこの公式ページに行けば、そこからダウンロードで、過去のバージョンを落とせます。これちょっと、書いてないんですけど、View All Version っていうのが、このダウンロードザマリンのボタンの下に、右下に書いてあるんですけど、それをクリックすると過去のバージョンが選択できるようになっていますと。はい。で、他にもいろいろ環境に関してのバッドノウハウをお教えしますと。まあ、最近のバッドノウハウですね。はい。まあ、そのエラー、君は悪くないと。はい。まあ、挫折ですね。ドライアンドトライをしていきましょうと。ので、まあ、急にビルドできなくなってしまうっていう人が、多くて、まあ、そういう場合はもう落ち着いてください。で、今までは、クリーンして、オージェビン消してってやるのがいいって話なんですけど、最近はもうザマリンスタジオを終了しないとできないことが多いです。まあ、その時はもう皆さん一回、クリーンして、ザマリンスタジオ、もしくはビジュアルスタジオを終了して、で、オージェビンを消してからもう一回再起動と。これ、普通にザマリンフォーラムに書いてある方法で、まあ、日本だとなんか、オージェビンだけ消せばいいよっていう風になって、話でどんどん普及していたんですけど、最近はもうこれが顕著になりました。はい。で、さらに、ちょっと話しちゃうんですけど、ニゲットでパッケージの追加ができないというのは結構最近あって、まあ、これはもうプロファイルとか、まあ、プラットフォーム対応がない場合のバージョン、パッケージのバージョンなんですけど、まあ、プロファイルを変更しましょうと。まあ、これ、あと、リアクティブプロパティとかは、まだ、ザマリ、リアクティブプロパティバージョン 3.0 以上は、ザマリはまだ使えないって話なんで、まあ、バージョンを下げるとインストールできる場合もあるので、まあ、エラー分の確認をしてみましょうと。もしくは、まあ、諦めましょうとあります。はい。もうこれ諦めるしかないですね。で、エラー分は、あともう一個あって、違うパッケージでエラーが出てる場合があります。で、それは依存してるパッケージのインストールで、失敗してる場合なんですけど、これは、今のザマリンっていうか、今のニゲットのインストーラーの問題で、それのバージョンだけ単体でインストールするとできることがありますと。なんで、エラー分で、お前がなんで失敗してるかわかんないけれど、こいつだけちょっとインストールしてみるかっていうことで、もう一回ニゲットパッケージのインストーラーからインストールするとできて、で、本来インストールしたいものがインストールできたりするんで、まあ、これ一回試した方がいいと思ってます。
はい。で、他にもなんですけど、まあ、Android SDK が足りないと。さっき石崎さんが話されてた 7.1 だとできなかったっていうのは、あれきっと Visual Studio に Android SDK の 7.1 が参照できないとか、まあ、それぐらいの話だと思うんで、きっと SDK が足りないんだなっていうのは、まあ、ちょっと思いました。で、あと Xcode をバージョンアップした後、一度も開いてないんで、XK のコードの、まあ、コマンドが叩けない状態になってるとか、あとはもう iOS の場合は証明書の場合はそもそもないとか、まあ、そういうのはやっぱ未だにあって、新しくプロジェクトをやるときに際しても、まだまだこの問題が発覚するので、まあ、やっぱ一度触った方がいいんだなと思ってます。ここら辺は、ざまに返してやっていくんだったら、絶対に頭に入れといた方がいいと思っています。はい。じゃあ、本格的に開発の話をしていきます。まあ、ザマリの対応ですは Android のところで、Windows 書いてあるんですけど、まあ、これちょっと無視してください。いい画像がなかったです。はい。で、各経験者がすると、まあ、そこまで難しくないんですけど、まあ、それでも C シャープの壁が大変っていうことは結構あったんで、まあ、その辺を話そうと思ったんですが、ここにいる人たち C シャープの壁が大変じゃないんで、ちょっとここら辺スライドを抜きました。はい。で、ちょっと開発の経験談の話させてください。某大きいプロジェクトを初めて、フェイルに入って、ちょっと思ったことを感じました。やっぱザマリのメリットってすごくて、OS サイがすごい生まれにくいと。で、これ、すごくて足並みを揃える必要ないんですよ。だって一人でコーディングしてるから。はい。はい。なんかすごいなと思いますね。あの、エビのアイコンの人が。はい。はい。で、つまり、急な仕様や追加とか変更に、まあ、ある程度強いんですね。で、弊社では、ザマリを知らない人にサポートを呼べるっていうのもあります。で、これなんてすごいのかなっていうと、Java とかする人のコードを使いたいっていうと、ネイティブバインディングとか、そういうことをして、もろもろ細かいところをやらなきゃいけないんですが、自分でもそこでコーディングしちゃうので、挫折するようなエラーを吐かないようにインターフェースがコーディングしているのかなっていうふうに思っています。なので、なんかこの SDK 使いたいんだけど、ネイティブバインディングが辛いとか、そういうのが起きにくい環境で、今やっているのかなっていうふうに思っています。まあちょっと、細かいことはいろいろ直接聞いてください。僕では分かりにくいこともあるので、はい。でも、まあ、やっぱり、UI が統一ではないので、動きに差異が出てしまうのが、ネイティブの作り方です。ザマリネイティブの作り方です。iOS では右にスライドしたんだけど、Android は右にスライドしないとか、閉じる際にモーダルがちょっと違うとか、まあ、そこら辺はもうそもそも OS 間の差異があるんですが、まあ、難しいですねっていうのがあります。で、それをプラットフォームに合わせた仕様を考えるって、こうコーディングしなきゃいけないっていうのは、もうすごい無理やりな実装になってしまってますね。はい。辛いことがあります。はい、で、あと、結構頻繁にやってるんですけど、まあ、弊社では RX を結構やっています。まあ、Reactive Extension ですね。はい。で、まあ、RX はもうザマリネイティブでもザマリフォームズもできるんですが、すごい、ここに関してのノウハウっていうのはすごいたくさんあって、まあ、ザマリすごいいいなと思ったところは、ここの一つでもあります。はい。でも、調べていくと、ザマリン、あと、Android RX Java とか、その辺で、あ、これやってやったらできるんだっていうことを、そのままコピーすると、オペレーション関数がだいぶ違うので、ちょっと苦労したりすることがあります。はい。まあ、違いの例としては、まあ、値の変更だったら、普通の RX だとマップ。ですが、まあ、C シャープの場合はセレクト。まあ、フィルターだったら、フィルターなんですが、C シャープだったらフェア。あと、最初という時には、シングルなんですけど、まあ、リンクっていう概念があるので、ファーストっていうふうになってます。まあ、ここら辺は仕方ないんですが、これ分かってたりすると、他の RX の、コーディングを見てと、すごい分かりやすくなります。あ、こうすればいいんだとか。はい。はい。で、結構これ自分のとこでも、今課題になってるんですけど、まあ、ネイティブからの移植はしたいっていう人たちが、やっぱ相談とかに曲がっていきます。で、これ、なんて言うのかですかね。まあ、ザマリンマップの人は、やっぱその移植ができるっていうふうにも話してるんですが、やっぱそういう知識がすごい必要です。iOS だったらストーリーボードとか GIV の、Android とか XML の一応再利用可能というか、結局同じものが使えるんですが、ザマリンスタジオが裏でやってることを自分で手でやらなきゃいけないことが出てきます。なので、まあ、単純にファイルコピーはあまり、おすすめはできないなと思っています。Android の場合は XML なんでコピーしても問題はないと思うんですが、ストーリーボードは結構、単純に、ファイルをコピーしてペーストだと結構、問題が不備が起きたりするので、まあ、
もう一回ザマリンスタジオでストーリーボード開いて、作って、そこで同じように配置をするっていうのが、いいかなというふうに思っています。これは個人的な話なんで、他にもいろいろ方法があると思うんですが、まあ、うちではこうやってるよとか、そういうのがあれば、僕も知りたいです。はい。で、で次に、じゃあ、ちょっとザマリンホームズの話をしていくんですが、最近、社内で、話題になったトピックをバーって一覧出したので、ちょっと、この辺を、まあ、軽く口頭で説明していきたいなと思っています。はい。まあ、レルムを弊社も使ってるんですけど、これスレッド感の値渡しはすごい、できなくて、バグをよく踏み続けます。サンプルコード用意したと思ったんですけど、ちょっと用意できなかったんで、問題なんですけど、この遅延処理のっていうのがあるので、別スレッドでレルムの、オブジェクトを取ってきたときに、それをバインディングするときに、そのスレッドが違うと、エラーがたまに起きると。これ結構、ネックで起きたり起きなかったりする、もしくはプラットフォームごとに起きたり起きなかったりするので、実際まだレルムって業務で使うのは難しいなと思いました。はい、であと、スタックレイアウトの横並びでラベルが改良されるとレイアウトが崩れるとか。これは RUS の話ですね。UI ラベルが改良すると、UI ラベルが改良すると、横幅もいい感じに変えてくれるんですよね。UI ラベルって。左のワイズの方が。そうすると、スタックなので、右のレイアウトが左によるんです。で、何が問題かというと、右揃いでエンドとかでスタックレイアウトを組んでる場合、この右の左のレイアウトが左によるみんな。で、開業してる場合のみなので、開業してなかったら右に揃ってるんですけど、開業してる場合は左による。で、これ、まあ、サンプルコードができなかったんで、これも、ちょっと口頭での説明なんですが、もし、テストとかで、スタックレイアウトで、横並びの、レイアウトしたときに、なぜか崩れたなと思ったら、グリッド使ってください、素直に。スタックレイアウトで楽しようとするとダメだなっていうのがよくわかります。で、あとは、リストビューのグループヘッダーをカスタマイズすると、グループヘッダーが片っぽ可能になるとか、あと、アンドロイドのダイアログをカスタマイズすると、アンドロイドの流派を知らないとか、お作法を知らないと、ダイアログをそのまま作って、表示して、ディスミスするとか、排除するっていう実装は、Android のメモリーリークを起こすんで気をつけてくださいと。あとは、データタイムを使わないで、データタイムオフセットを使いましょう。アプリ言語切り替えは辛いよね。あと、Use Window Soft Input Mode Adjust っていうのを使うと、エントリーとか、テキストフィードを使った時に、いい感じにスライドしてくれるっていうのを、この前、聞いたとかでも、ブログにしてくださってる方がいて話題になったんですが、これ使うと、Android だと、レイアウトに不備があるパターンがあるということが分かりました。これちょっとパターンをまだ模索してる最中なので、これっていうのはないんですけど、もし起きたパターンがあったら教えてほしいですね。はい。あとは iOS のレフトツールバーアイテムっていうのが、結構、皆さん考えたやり方を挙げてくださるんですが、やっぱ そもそもザマリンホームズでこんなことやるのはおかしいんじゃないのっていうのが僕の個人的な思いです、はい、右に置けばいいじゃんって思います、はい、で、この辺ちょっと、愚痴みたいなのもあってきたりするので、ちょっと詳しい話の方はちょっと懇親会でしたいかなと思ってるんで、個人的に聞いてもらえればいいなと思っています。笑ってもらえたんで、よかったら伝わって、一人の方に。はい。では、ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。